11分でわかる、三方ヶ原の戦い。9、補給路を断たれることを恐れた家康は、武田軍と戦うことを決意。織田の援軍3000を合わせた1万1000の軍勢で三方ヶ原へ向かいます。三方ヶ原は台地になっており、家康は武田軍が台地を下っている間に攻撃しようとしました。当然ですが、武田軍は家康が城を出て向かってくることを予想していました。武田軍は攻撃に特化した構えで徳川軍を待ちます。徳川軍は驚いたでしょう。武田軍がスタンバイして待っていたのですから。徳川軍は急いで守りに特化した構えで武田軍を迎え撃ちます。こうして徳川軍が不利な状態で戦いが始まりました。